全集中。心はゆるっと、着付けはシャキッと、着付け大好き山宮ひろこです。こんにちは。今日はひろこが提案する最後の一手で変わる帯結びです。どう、成人式いっぱいやるんじゃない？みんな大丈夫？大勢いっぺんに並んだ時にみんな同じ帯結びじゃダメでしょ。そこ一手で変えよう。帯結びいっちゃうよ。今日の帯結びは普通に垂れが上、手が下で一結びをして、このバッテン掛けに、はい、垂れ元、その続き、その続き、垂れ先の順番でこうやってかかって、全部同じ日だとりです。それで4枚の羽ができてます。これはこれでかわいい。そこで最後のこれ、手です。手を下から上に持っていってみましょう。全部同じひだとりです。パターン、3分の1を持ってパタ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 、これが今日のすべての羽の取り方。そしたら最後もこれでいっちゃってみますね。こういってもう枕かかってますよ。これは手前の2本でバッテン掛けしてるでしょ。そしたら残るは最後のお背中側1本、そこを目指してこう入れてきます。最後のゴム紐探してお背中側に柄、そしてパタって倒します。ひだの取り方はみんな同じ。そしてここに帯締めいきますよ。巾着状にしていって中畳んで、いらないのは帯の胴の中に入れています。そしてかわいい長さに太鼓部分作って、どんなにしっかり締めても大丈夫。今フリーズしたと思った？思った？思ってない？そういうこと。なのでどんなにしっかり締めても大丈夫だから、帯締めはしっかり締めてください。これが全部同じひだとりで、同じ羽で 1,2,3,4,5 枚できています。単純、とっても早い。これの最後の一手変えてみます。帯締めちょっと緩めますね。この部分のひだを変えればいいの。そしたらこういうバイアスひだにしてみて、そしてやっぱり向こう側、お背中側に柄出して、そして斜めになる。柄行きによってはこれでもいいけれど、こうしたらもうちょっと長く出してあげて、くるりんってやって、この先っちょ、お背中側のところにパチンチョって挟む。そしたらこんな最後の一手で変わったよ。帯締めはどんなにしっかり締めても大丈夫。同じように帯締め締めてね。次いっちゃいます。次はパタパタ秒尾秒部ひだ出た。でもこれ
最初にお背中側探して縫いといてください。でここに太鼓部分と帯締めがかかる部分を残しておいてください。でここは自由課題、この辺の風合いは自由課題で、残ったものをパタパタ屏風ひだです。でこうしてください。でくるりん、くるりん。でここにちょっとちっちゃなリボンができるんです。でお背中にはピタッとついてるし、こんな風になります。全然最初と変わってくるでしょ。でこういう時にちょっと気をつけたいのは、細かいこういう柄の帯ってこれとこれがこうなってるとね、一体化しちゃってさ、よく分かんないんだわさ、ひだがね、羽がね。だからこうこうね、その上に乗せられるように順番のこことここが重ならないように、ちょっと隙間ができるように形作ってあげると、一つ一つの羽が独立して見えて立派な感じの帯結びになるんです。でここに帯締め通します。帯締めはどんなにしっかり締めても大丈夫だから、帯締めはしっかり締めてあげてください。でこれも一つです。次々できちゃうね。次四つ目いきます。四つ目は最後をここでパタパタ屏風ひだ作ってください。パタパタ屏風ひだ作ったらこう持ってくるから、こっち側持ってちょっと名残ひだを作ってください。そしてぐるーって回して最後のゴム紐、お背中側のゴム紐を探して上から下に入れてください。そしてひねって、今回裏見せちゃいます。こうします。そしてこのひだきれいに整えて帯締めです。帯締めします。しっかり締めてください。今回は裏が黒だったけど、こういう帯で裏がもっと明るい色だったりすると裏を使うことも素敵ですよね。最後の一手で帯を変えちゃう、どうだった？たくさんこういう例はあるから、また今度の機会にもやってみるね。成人式の日、たくさんの人数を着せた時、次の案出てこないっていう時もこれで安心。ではまたやるからね。グッドボタンもチャンネル登録もよろしくお願いします。今日の振り袖はこんな振り袖、楽天ゆめこまちさんです。見てみてくださいね。素敵ですよね。それではまたお会いしましょうね。バイバーイ。